TOKIO の山口、あれ何でしたっけ、山口達也。そう一見は知ってますよね。はい。なんでメンバーって呼ぶか知ってます？普通は容疑者じゃないですか。示談するからでしたっけ。元アナウンサーの長谷川豊さんが暴露してます。でこれはもうはっきり言ってジャニーズ事務所からの圧力だと。ツイートを読み上げますね。ジャニーズ事務所から圧力かけられたんです。他の番組のメンバーも全員下ろすぞって、富士出さないぞって、容疑者はイメージ悪いからって、曲の上層部が震え上がってメンバーって言えって強要されたんです。ニュース読みながら恥ずかしくて情けなくて、一応上司からそういう風に読めと言われたという経験談、それをツイートしちゃってるってことで暴露をしてますね。すごい。まだあります。僕もやってた身なので気持ちわかる。でも分かってほしいのは今は時代が違うってこと。もっと山口さんたちを信じてあげてほしい。メンバーとか言ったら逆にイメージ悪くなるんだっては。稲垣さんは叩かれても取り返した。でも未だに稲垣メンバーとネットでバカにされる。それはあるかも。バカにされるか。昔ネットがなかった頃はそれで通用したんですよ。テレビで容疑者と呼ばなければ大事にはならない。でも今ツイッターとかブログとかあるじゃないですか。むしろ逆に炎上しますよね。確かにすごいメンバーに違和感がある。事件自体はどう思います？一応擁護派と批判派がいるんですよね。ありますよね。どちら派ですか？私はどっちもどっちかな。女子高生も悪い。女子高生を誘うのも悪いし、そういった男の人の家に行く女子高生も悪いの。確かに。葉山メンバーはどうですか？なんか悪いことしたりです、ね、悪いことしたり、ね、どっちも悪いですよね。ハニートラップ説もあるんですよ。あで小出圭介の時は相手未成年って言っても子供もいる、見た目がもうすごく大人っぽい人だったので、あと成宮弘樹の事件もありましたね。あれは一応僕の中では告発者の方が悪いっていう認識です。週刊誌に写真を売り込んだんですけど、あの容疑者今捕まりました。え、そうなんですか？別件で。スマップも香取慎吾以外全員前科ありますから。あ、本当だ。すごいグループ。草薙剛は全裸になって。裸で。何回かやって、稲垣吾郎は警察に止められたけど振り切って逃げようとしてぶつかった。中井も、あ、中井はちょっとエグいやつか。じゃあやめてちょっとやめときます。山口達也メンバー戻れたらいいと思いますけど、他のメンバーが許さない感じじゃなかったですか？それもパフォーマンスなのかな。本当は許してるけど時間が経ってほとぼりが冷めてから受け入れるってこともあるかもしれないですから、こう期待ですね。終わります。